はい、皆さん、こんばんは。ユナイテッド・ピープル代表の関根健司です。映画、もったいないキッチンのプロデューサーでもあります。今日はですね、映画、もったいないキッチンの緊急オンライン公開、先行公開の記念トークにお越しくださいまして、ありがとうございます。申し込みでは100名以上の方が、100名ぐらいの方がお申し込みいただいて、今、60名ぐらいがご視聴いただいてますけれども、今日は、映画の監督のダービド・グロス監督がオーストリアから登場してくれてます。ダービド。こんばんは。ダービドはもう日本語はバッチリです。So your English, Japanese is now perfect, yeah? Not yet, unfortunately, not yet. I'm practicing, ちょっと。ちょっと、すごい練習してるんだ。それから、ニキちゃんは東京かな？私、東京です。はい。ニキちゃんは東京からです。旅のパートナーで映画の中で通訳も担当してくれました。ニキちゃんです。みかんでーす。はい。で、僕自身は福岡からの参加をしています。いや、ニキちゃん、いよいよ始まりました。はい。まさかの8月だと思ったのに。そうですね。本来であれば8月の劇場公開になりますので、その8月を待たずに、やはりコロナの状況があって、在宅で過ごされる方も非常に多い中ですね、料理をする機会も多いと思いますし、この映画もったいないキッチンが、皆さんのお役に立てるんではないかということで、緊急の1週間限定の公開となりました。限られた時間なので、早速ダビドに話を聞きたいなというふうに、まずはダビドから話を聞きたいなと思いますけれども、 So まず、David, we're having the screening a little early in May instead of August, which was the original plan because of the current situation with the corona pandemic and everybody's staying at home and we want to do more cooking and explore experience with food. So it seemed like a perfect opportunity to have this 1 week limited advanced screening period so people can experience the movie before the official opening. じゃあ、まずデイビッドに改めて、なぜこのもったいないキッチンの制作に至ったのかということをメッセージをもらいたいと思います。So I think everybody here wants to know why you decided to make Mottainai Kitchen, the film. Yes, well, I came to Japan to promote my previous movie, Zero Yen Kitchen. And I discovered the concept of Mottainai together with Kenji-san. And this was very fascinating for me. And I wanted to learn more about the concept of Mottainai. And of course, the problem of food waste in Japan. And yeah, this was the main trigger, the Mottainai concept and the friendship with Kenji. Then we decided to do a movie together. そうですね、もともとは数年前に、前作「ゼロ円キッチン」というヨーロッパを舞台のフードロス映画を、日本で、上映することになりまして、その時に、上映来日ツアーで、関根さんとや日本のさまざまな方とお話をたくさんして、日本にはもったいないっていう言葉が昔からあるんだっていうことを知って、すごい魅了されたんですね。で、このもったいないっていうその言葉の意味の、についていろいろ考えてるうちに、もっと知りたい、もっとこう何か伝えたいという気持ちになって、でそれで、そこから、ね、2点3点あって、ようやくこのもったいないキッチンを作ろうって、フードロスともったいないに関する映画を作ろうってなりました。Shall I continue or Yeah, what was the experience overall, what as you reflect? Yes. Well, it was very exciting because my main question was, how is it possible that Japan has so much love for food at one hand, at one side,
and this amazing old traditional concept of motainai. And on the other hand, at the same time, there is a lot of food loss. So this was my main question. And what we discovered is that, of course, the problem is huge, as huge as in other industrialized countries in Europe or the United States. But Japan has this very unique concept of fighting not only food waste, but offering a lot of sustainable solutions. And so at the end of the journey, I was very optimistic and enthusiastic that this concept of motainai will not only help Japan, but will inspire other countries as well to turn towards sustainability. そうで、やはりあの、まあ、なぜもったいないという言葉とその、あの、まあ、文化的背景に興味を持ったかというと、日本はあの世界的にも食文化とてもあの有名ですし、日本人の人本当にあの食への愛というか、その豊かな食生活を大事にしている社会にもかかわらず、あのフードロスがすごいあの世界的に見てもとても大きな、問題になっているという、ここのその、まあ、あの、まあ、ギャップにすごく興味を持ったんですね。フードロスはヨーロッパでも世界の各地にもありますけど、なんかもったいないっていう言葉を持っている文化にもかかわらず、フードロスがあるんだろうという、そこにちょっと疑問を感じて、ちょっと今回、この、まあ、映画を通して、まあ、様々なその、まあ、ハッピーでこうワクワクするような映画を作る、ことで日本の皆さんだけではなく、その世界中の人をインスパイアさせる、まあ、サステナビリティをテーマにした映画を作ろうというミッションをずっと持っていました。ダビと続いて、改めてどんな人に見てほしいと思いますか？ And David, what kind of people would you most like to see this movie? Well, everyone. I think this movie works very well for kids, for students, for teenagers, and it works very well for adults, for grandparents, so for almost everyone. And what Corona crisis shows us is that we really need this knowledge of our grandparents, like the knowledge of Obajan. It's not just about a lifestyle, another new trend. Like the motainai concept at its core is about surviving. So those skills and this knowledge we really need if we want to survive on this planet. So I think this movie, from my point of view,It's a must for everyone. そうですね、まあ、誰に見てほしいかといったら、やっぱりみんなに見てほしいです。本当にあの子供でも学生さんでも、お父さん、お母さん、おじいちゃん、おばあちゃん、本当に家族みんなで楽しめる映画だと思うんですね。で特に今、そのコロナ禍の中で、あの私たちその日々の生活や今後の生き方についていろいろ考えなきゃいけない時期だと思うんですけど、そのもったいないという言葉には、昔の知恵が詰まっているんですね。単なるあのブームになるようなトレンドではなくて、そのもともとはその昔の人がこう生存するために、たくさんこう蓄えてきた知識、知恵がもったいないという言葉に隠されていると思います。なので私たちが今後どうやってこの、まあ、コロナと、コロナともにアフターコロナを生きていくかっていう、そこのヒントも、たくさん隠されている映画かもしれません。あのダービドからサバイバルの映画でもある、まあ、サバイバルスキルについての映画でもあるような表現がありましたけれども、もったいないおばあちゃん、若すぎおばあちゃんが、とにかくそのサバイバルスキルっていう意味ではすごいよね、ニキちゃん。そうですね、本当にあんなおばあちゃんになりたいです。I mean, you talked about survival skills, you know, about survival andThat the first person we think about when we think of survival skills is Motainai Obajan in the mountains of Kyoto. She was a forceful power. She's all about survival. I want to be just like her. すでにもう映画を見た人も、これから1週間の間に見る人もいると思いますけれども、
京都の綾部市というところに住んでいるおばあちゃんなんですけど、82歳なんですよね。で、その82歳のおばあちゃんは、もうスーパーで買うものがない。要するに自分にとっては野山が食材庫っていう表現をしていました。もう、要するにスーパーに行くと、たわしぐらいしか私買うもんないわよと。だって、もう、食材庫、すごいね、その、なんていうんですか、野草にパワーをもらってるってことを言ってましたけれども、82歳でしたけれども、取材クルーの我々より、誰よりも元気だったっていうことがすごく印象に残っていますね。うん、ここは、ニキちゃん、ね、訳さないでいいかなと思うんだけど、もう一つダビドに聞きたいなっていうのが、まあ、ダビドといっても僕とダビド、まあ、思いは一緒なんで、僕にとっては同じこと聞くんだけど、ある意味答え分かっちゃってますけど、聞きたいと思うのはね、まあ、改めて、この映画もったいないキッチンでどんな社会の変化を起こしていきたいのか、もう一つ同時に聞きたいのが、4週間の日本のこのもったいないキッチンの取材の旅を通じて、ダービド自身の変化ってありましたか？はい。So, yeah, I mean, おばあちゃん, she was such a memorable character. You know, lots of great memories with her. So, Kenji has a question for you, and he already knows what the answer is going to be, because he knows that you guys share the same, goal, the vision, but we're going to ask you anyway for the audience. So, two questions. What kind of social change do you want to see happen through this movie as it is released and spread? And the second question is, for you personally, what kind of changes did you experience during or because of this four-week journey that we all took together? Very good question. Well, the first one, the change, well, everyone knows this quote from Gandhi, be the change that you want to see in the world. This is still very, very true. So it starts with you and me and the people in the audience. So, what we really need is to realize that less is more. This is what Corona shows us, and hopefully the movie as well. So spending more times with the people you love, spending more time with the ingredients that you use for cooking, being more mindful, doing less meaningless shopping, will make your life much happier. Very simple message. Would you like to translate, or should I answer the second question? Okay, thanks. I'll go. そうですね、どんな社会の変化を実現させたいかっていうのは、やっぱりすぐ思い浮かぶのがガンジーの名言ですね。あなたが見たいと思う、世界に見たいと思う変化をまずあなた自身から作りなさいって、まさにその通りだと思います。私たちここにいる、70数名の人々、そして映画を見た人たちが、どんな社会を作りたいかという、まず自分で想像してそれを始めていく、そんな、社会の変化を起こしていきたいなと思います。そして、less is more ですね、取るを知るというか、やっぱり今この状況の中で、本当にさまざまなことが制限されていて、人とも会えない、自由に買い物とかもできないけれども、あえて制限を、最大限に楽しむ。というか、会える最小限の人と、いた時間を過ごすとか、限られた食材で美味しいものを作ってみるとか、そういうところで、シンプルに豊かな暮らしを、実現できたらなと思います。And your second question, your personal change? Personal change. Well, as I said in the movie, for me it was really essential to realize that there is life in food, there's actually a soul in food. As Nikki told me in the movie, it's very much rooted in Japanese philosophy and in the Shinto belief of there is a soul in everything. And this moved me a lot, like emotionally, because it changes the whole perspective. If food is not just something you eat and calories and energy,
it's something that is alive. And seeing it through these eyes is really makes a big difference. So I was very grateful to experience this tradition of Shōjin Ryōri, for example. Mm. I really felt that this concept of taking care of food, treating ingredients like your own eyes, as Dōjin writes in the Tenso Kyōkun. Mm. This is very old Japanese knowledge, thousands of years old or hundreds of years old. So this was the magic change for me. And since then, I'm in this flow of realizing it. That's wonderful. そうですね。で、まあ、ダービッド自身がどんな、個人的なチェンジを感じたかというと、やっぱりあの映画を既に見たことある方はもう見てるかと思いますけど、その、まあ、私がダービッドにその日本にはその古くからの、まあ、精神、日本人の精神性といいますか、全てのものに命を宿ってるっていう、考えを、もともと日本人は持っていますよね。で、あの、ダービッドにも、その食べ物を、あの、一つ一つに命を宿っているんだっていう、個人料理を、作ってくださったお坊様も、食べ物の命についてお話をしてくださって、それがすごく、あの、心に打たれました。ただ、その、カロリーのために摂取するものではなく、自分の命の一部として取り込むという、その、食べ物に対して視点がガラッと変わったんですね。でそこからすごく、日々の食料理に対する、見方が変わったし、あとその、まあ、精進料理の取材の中で、天祖教訓という、 もう何百年も前にから、まあ、伝わっているその仏教 の、 その、まあ、教え、食に関する教えの本があるんですけど、それを読んで、すごく感銘を受けました。そこがでも、ダービッドにとって大きな、個人的な変化です。はい、ダービッドありがとうございます。あのプロデューサーとしてもあのこの映画の先行公開にあたって僕もメッセージを述べたいと思いますけれども、今ダビドが言ったみたいに食べ物には命が宿ってるんだっていう当たり前のことに改めて気づいたっていうことが実は一番大きかったかもしれないんですよね。まず、まあ、大前提としてはしかし、このもったいない状況、年間600万トン以上ものまだ食べれる食べ物を捨てているという状況、これはやっぱりほっとけないっていうことがもちろん大前提にあります。量にすると600万トンってどれぐらいなのっていうのはなかなか想像がつきにくいかもしれないですけれども、お茶碗一杯分、大きなおにぎり一つ分ぐらいですね、これぐらいの、まあ、量の食べ物を、日本国民が毎日一人が捨てているという量になります。他方で飢餓貧困で苦しんでいる方が世界にもいるし、日本国内でも貧困が広がっている、まあ、そういう状況があるにもかかわらず、まだ食べれるものを捨てているという状況があるわけです。やはりこのもったいないをほっとけないということ、ただ立ち戻ってみるとですね、食べるものは命なんだということに、さまざまな映画に出てくる人たちとの出会いによって、僕たち自身も気づかされていきました。冒頭でね、井出留美さん、食品ロスの専門家の井出留美さんも言っていましたけれども、言っていますけれども、食べるものは命なんだと。命を、もし食べるものが命であれば、命を殺すことなんてできない。命を殺すってすごく残酷に聞こえますよね。でも、本来的にですね、考えていくと、食べ物、まあ、それは肉であって、まあ、動物であったとしても、植物であったとしても、それは命なんであると。命はありがたく大切にいただくっていうことだと思います。なんで、あのもったいないキッチンをずっとこう企画しながら、取材しながら、映画も完成する中で、まあ、それこそ何度も何度も何十回も繰り返し、追体験する中で、やっぱりもったいない、ありがたい、いただきますという言葉もですね、改めて噛み締めるようになったというふうに思います。もう一つ大きなことはですね、まあ、この映画全体的にとっても楽しげにも作られていると思うんですよね。
改めて料理を作ることの楽しみ、喜び、幸せ。で、その料理を作る、美味しい料理を作るという行為も楽しいんですけれども、その料理をみんなで楽しむということ、一緒にワイワイと美味しいねとか言いながら食べるということ、これが人々の幸せにつながってるってことを、やっぱり再認識するんだと思います。今コロナでね、なかなか集うということが、やりにくくはなってるわけですけれども、もちろんこのコロナの状況はだんだんと良くなっていくので、またみんなで集うということができたらいいなと思ってますけれども、まずは映画で 体感して、体験していただきたいなというふうに思います。ここで一人二役のニキちゃん、まあ、映画の中でも何役もこなしてくれていましたけれども、今は通訳もして、今からは、旅のパートナーとしてのニキちゃんにも話を聞きたいなと思います。ニキちゃんもですね、本当、いや、このね、もったいないキッチンの取材、4週間日本全国を回りましたけれども、始めたのがちょうど1年前なんだよね。本当にそうですね。こうちょうど1年前の今週、先週かな、みんなで出発しましたね。5月の20日かな、なんでちょうど5日前になるのかなと思いますけれども、4週間の旅を振り返って、ニキちゃん自身のその食べ物に対するこの考え、変わりました？変わったところある？そうですね、私もやっぱりダービッドと同じように、その食べ物をその、まあ、命だってこう、まあ、よく考えてみたら当たり前なんだけど、本当にね、まあ、スマホ片手に、ね、ご飯食べながらとか結構やっちゃってる自分がいたりして、でなんかもうとりあえずお腹に入ればいいやって、こう、ね、本当に日々忙しくて、もうなんかこうちゃんと料理とかしてる場合じゃないから、もうなんかコンビニでいいやって結構そういうことしちゃってたりしてるんですけど、今でもでもやっぱりその本当に食の、まあ、プロセスの、その製造者、耕す人、作る人、売る人、そのさまざまな段階でこう食べ物と向き合ってる人たちと会って、なんかこう、あ、やっぱりなんだろうな、こうなんか食べることと向き合うことって生きることと向き合うのと同じことだから、やっぱりこう今の、まあ、世の中ね、こうやっぱりどうしてもこう便利さとか、そういう、こう快適とか手っ取り早くできちゃうっていう社会ですけど、そういうことを選んでばかりいると、なんか大事なものをどんどんないがしろにしてしまってるんじゃないかなって、まあ、自分自身の中で危機感を感じるようになり、で、まあ、ちょっとね、いつもなんかもう納豆丼とか、 なんかそういう適当なものしか作ってなかったのを、もう少しちょっと丁寧に、いつかなんかこうね、皆さんちょっと招待してうちにご飯食べに来てくださいとか、そういうのできるようになりたいなっていう夢を持ちながら、もう少しこう自分なりに食事と料理と生きることと向き合ってみようって思うようになりました。映画の中で見事に指摘されてるもんね、スマホ見ながらご飯食べてないニキちゃんみたいなねはい、食べてます、でもニキちゃんの行動の変化っていう意味では、最近というか去年からコンポストを始めたっていう風にね。そうなんですよ、はい。もうね、いやもうまだ1ヶ月前、すごい最近、コンポストをうちでも始めまして。コンポストの説明が若干いるかもね。コンポストは何ぞや、一言で。コンポストとは何ぞやですね。まあ要するにその家から出てくる生ゴミですね。まあ、野菜の皮とか、もう本当にもうコーヒー豆とか、ありとあらゆる生ゴミを、そのまま可燃物として捨てずに、うち のベランダに置いてある本当にもうこれくらいの大きさなんですよ。これぐらいの普通のなんかトートバッグぐらいの大きさにどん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 生ゴミ入れまくってるのになくなるんですね、不思議なことに。微生物が食べちゃってくれるんです。すごいね。そうで、それをそのうち堆肥として、ちょっとこうなんか近所のどっかの植木鉢にちょっとこうグリーンゲリラしてオーガニック堆肥配りに行こうかなって思ってるんですけど、そういうすることでこう食べ物をこう捨てるんじゃなくて、また命として循環させてるっていう実感が、自分の手でこう土をかき混ぜてるのがすごいこうなんか
まあ、素朴にワクワクして全くあの土いじりとかやってなかったんで、そうするだけでもなんかこうなんかかすかな変化が生まれてくる気がしますね。なのでぜひ皆さんもコンポストやってみてください。庭がなくてもできます。ベランダでね、命の循環に気づくっていうのもすごく重要なテーマだよね。そのコンポストをやってみるっていうことで、まあそのコンポストを映画でも紹介してますけれども、ローカルフードサイクリング、どうやって検索したらいいんだろうね。 LFC コンポストで検索すればいいのかな。そうですね、 LFC コンポストで検索したら出てきます。で、LFC コンポストさんのおすすめどころって、やっぱり私みたいに全く何も知らない初心者でも、すごく安心して始めれるんですよ。なぜかというと、LINE で、アドバイスもらえるんですね。ちょっとなんか最近、なんかカビみたいなのが生えてるなって思ったら、写真撮って LINE で送ると、専門家の人がアドバイスしてくれるんで、それすごい、心強いですね。いや、これね、すごく面白いって思うの、なんか、映画を作ってる方としても面白いなと思っちゃうのが、その映画に出てくるすべてがドキュメンタリーだから、みんな存在してるし、で、そのサービスも選択できたりするんだよね。なんで、カタログみたいな映画ですよね。コンポストやろうと思ったら、実は旅のパートナーはニキちゃんがやってて、そしたら、他に出ている映画の高橋佳代子さんもやってるのかな、まあ、料理人で出てきた高橋佳代子さんもコンポスト始めてたりとか、僕ももうすぐ始めたりとか、そうするとまた映画を出発していろんなこう活動に広がりが見えていくっていう、まあ、本当に映画を見て現実が変わっていく、みんなに、ね、面白いというかいい未来を作っていくっていうことにもつながっていくんで、いやーもうとにかくたくさんの人に見てもらってワクワクするね。社会を、未来を作ってきたよね。そうですね。改めてニキちゃん、まあ、今ね、今、この瞬間はコロナ時代でね、まだまだ、大変な時期が続くとは思うけれども、改めてニキちゃんはどんな人にもったいないキッチンを届けたいですか？そうですね。やっぱりまあ、なんですかね、ユナイテッドピープルがこれまで作ってきた映画って、まあ、いわゆる社会派ドキュメンタリーじゃないですか。でも本当に全くまあ、肩肘張らずすごくもう楽しくファミリームービーのような感じで見れるし、けれど決してライトすぎない、子供騙しのようでもなくて、見ててこう、まあ、ほんわかするし、でこう何か一つでも多分なんだろう、まあ、考えを改めるっていうか、あ、これ自分でもできるかなとか、なんかフードロスってこうなんか大きな問題のように感じてたけど、あ、全然これだったら自分でもできるし楽しいじゃんっていう、やっぱりそういう何かこう小さな気づきを考えさせれると思うので、本当にダービーとか言ったように、もう子供からお父さんお母さんおじいちゃんおばあちゃん近所の皆さんでね、こう見て広めていって、でそこからこうもったいないキッチンムーブメントみたいなのができたら最高だなと思います。はい、Zoom の参加者の方から、コンポスト私もやってみますっていう人ももういたりとかねしてますけれども、コンポストクラブ作りますか、作りますかつってねニキちゃん、そろそろ時間になっちゃいつつありますが、はい、ニキちゃんがそうだな、まあ本当いろんな視点でね、映画でいろんな人を紹介してるから、もう精進料理もあれば、鰹節も出てくれば、野草おばあちゃんも出てくれば、いろんな視点があるけれども、ニキちゃんのお気に入りが特に印象的だったとかってどこでしょう？一番のお気に入り、いやー難しいな、選べないな、まあ、実はね、その本編に乗れなかった人たち、乗れなかったね、こう、あ、うわ、もう本当にやむなくカットしてしまった人々のお話も、まあ、どこかでそのうち特別編を必ず出します、してやったらいいなって思うし、本当はね、まあ、東日本大震災の被災地の方々のお話もいっぱい聞いたし、本当にもう生と死と、なんでしょうね、もう生きること、宮城県の気仙沼も行きましたからね、ですね、やっぱりそこでこう、やっぱりその 3.11 の時の惨状の話を聞いて、まあ、実際その現場を少し歩いたりもしたし、本当になんかこう生と死が隣り合わせのような
すごくこう不思議なあの日々の中で、ああ自分は生きてるんだなっていう当たり前のことにこう気づかされる。本当にね、なんかお気に入りちょっと選べないですね。もうあまりに一日一日が本当にもうドタバタ波乱万丈の連続でした。そうだよね。まあ、あの何度も見てると我々もいろんな気づきがあるし、ね、映画に本編に入れられなかった部分もぜひ皆さんにもだんだんと順番にお届けしたいとも思うし、ここで、もう一度ダービドに戻りたいと思いますけれども、まあ、実はダービドは、何月だったっけ、4月か、4月には来日をしていて、3月末とか来日をしていてですね、完成披露試写会にも参加する予定だったんですけれども、もうこのコロナの関係で日本に戻ることができずに今はオーストリアにいます。でもまた8月の、劇場公開に向けてきっと日本に来てくれると思いますけれども、いつぐらいに来れそうでしょうか。 So David, unfortunately due to all the crazy things that happened in the last couple of years, your plans to come visit us, has been postponed. You were here, you're supposed to be here in March, but you could not make it. But hopefully, fingers crossed, when August comes, we will be able to all see each other and have big hugs. Do you think that will happen?Well, I hope so. Yes, yes, yes. I do hope so. And I'm sure that we will reunite in Japan and hopefully as soon as possible. I would say whenever it's possible, it's the right time. So I learned a little patience from a corona situation as well. So all the good things in life take time. Food,love, relationships, and I think it will be just the right timing when Motenai Kitchen is released, because then it has a real impact of offering a lot of skills, as we said, survival skills for the people. And I'm so excited to go back to Japan and of course drink a little sake.With you and Kenji. Eat a little natto. Natto. You're starting to sound like a real monk with all this talk of patience. そうですね。まあ、その、やっぱりこのダビッドにとって、このコロナパンデミックの中ですごく気づかされたのが、まあ、何よりも忍耐力って大事だなっていうことですね。まあ、会いたい人にも会えない、行きたいところに行けないっていう、そういう気持ちを抑えて、やっぱりその、すべての、大事なものは、すべてのいいものは、ちゃんと起きるときに起きる、来るべきときに来るっていう、まあ、言葉をこう胸にずっとこう、まあ、忍耐力を、持つことの重要性に気づかされたそうです。やっぱりその、まあ、この映画、ね、8月予定だけ、公開予定だけど、まあ、その時に本当に日本に来れるかどうかわからないけれど、きっとすべてはその時のタイミングで起こるべきして起こるはずだから、必要、人々が必要としている時にこの映画を通して、サバイバルの、これからの生き方のための知恵とか、知識とかスキルを、身につけるべきタイミングでそれはちゃんと訪れると信じています。で、ね、もちろんね、早く日本でまたみんなでこう日本酒とかね、納豆とかね、楽しみたいって納豆好きみたいだよね。そう、結構ね、意外と You really have developed a fondness for 納豆。 Do you eat it in Austria? Yes, I do. I do. Yes. オーストリアでも食べてるんだ。 Yeah.It's not as fresh as in Japan, but it's good. But yeah, it helps me, surviving, feeling less pain of being separated from Japan. オーストリアでもね、納豆ある程度買えるそうなんですけど、まあ、日本で買うほど美味しくも新鮮でもないけれど、まあ、その日本を恋しい気持ちを納豆を食べながら我慢しているそうです。はい、Most important, I have my wife with me, my Japanese wife Aiko, and this is for me the most important, because we've been separated for
almost 2 months because of Corona, and now she's with me, so I'm very, very happy.Yes, yes. そっか、そうですね。まあ、この前作ゼロインキッチンをきっかけにね、見事ゴールインした、奥様の愛子さんとね、2ヶ月、このコロナの状況で離れていたんですけど、最近ようやく愛子さんがオーストリアの方に行くことができたので、まあね、2ヶ月という長い間待ってて、ようやく奥様とまた一緒に過ごせてるんですね。はい。いいお時間になってきまして、それではダービドに、まあ、公開が、本当の公開は8月ですけれども、今、これから約1週間、オンライン緊急公開ということで皆さんにお届けしていきますけれども、もう今一度メッセージを、ラストメッセージをもらいたいなと思います。So David, just one more last message for the people who've joined us tonight. So again, it's the special limited time only release for people who can't wait for the official release. And just a final message for them, you know, what should they, how should they prepare themselves, or what do you want them to experience? Well, I think it's a very good timing to watch the movie now, because most of the people have a lot of time for cooking because a lot of people stay at home. So I hope the adventure we had and the recipes we cooked are inspiring for people. And it's very simple. Always think twice before you discard something.Because what some people might call garbage or trash, others might call a treasure. So, yeah, don't waste your food, cook it, enjoy with other people. And yeah, I think there is a gift in this special time to reflect things and to build a new relationship, for example, with food.And I wish that, the audience can work on this relationship as we do. And yeah, I'm very happy that people can now watch the film online. Mm-hmm.そうですね、まあ、このコロナの状況でステイホームしなきゃいけない人たちがたくさんいると思います。で、まあ、外食とかもね、もう気軽にできなくなっていますけど、まあ、そういう時だからこそ食べ物と、まあ、食べ物との距離、関係性をちょっとこう改めて見直すいい機会なのかもしれませんね。そしてこう食べ物をこうちょっとこう、簡単に捨てたりせずに、こう使えるところは全部残すことなく使おうっていうこともこう、まあ、考えてほしいと思いますし、やっぱりそのこう、まあ、コロナというこの状況でも、何かしらの、まあ、ギフトがあるはずだと、ダービーと思っています。なので、この今しかできないことで試せないことを、私たち一人一人がね、こうやってこう考えていくいいきっかけの時間だと思いますので、ぜひその食との関係性を見直すきっかけもぜひ、試してみてください。ニキちゃんもメッセージお願いします。はい、そうですね、まあ、本当に、もうダービーとか全部言ってくれちゃった気がしますけど、でも本当にね、とにかく広めてほしいです。で、なんだろうな、まあ、その今回その今週の先行上映なんですけど、特別な、料金もあるんですよね。SNS でもったいないアイデアを、まあ、写真付きでも付きじゃなくても、こんなこと私やってますっていうのをインスタグラムとかツイッターとかフェイスブック SNS でつぶやいてくれたら3割引きで見れるようにしています。でかい、3割引きはでかい。それって食べ物のもったいない、いやいや全然全然、例えばプラスチックのゴミを減らすためにこういうふうにしてるとか、今ほら持ち帰りがね、いろんな店でできるようになってるけど、それだけ使い捨てのものも結構増えちゃってて、その代わりにこういうものを使ってますとか、なんかちょっとしたアイデアでも皆さんシェアしてくれたら3割引きで見れます。
じゃあ、なんかこう、ね、料理が得意、私みたいに料理が得意じゃない人でも、何かこう、サステナブルな、こう、もったいないを実践する方法を一つでも、SNS で、ハッシュタグで投稿したら、3割引きで見れるっていうことですね。そうだね。やっぱり、こういうことって、一人のアイデアを多くの人に知ってもらった方が、真似する人が増えて、ね、いろんなことが、いいことが増えていくし、そういうことで SNS のキャンペーンもやっています。いや、皆さんのアイディア、どしどしお待ちしています。教えてください、たくさん。はい、お時間を10分ほどオーバーしましたけれども、多くの皆さんにここまでお付き合いいただきまして、ありがとうございました。映画、もったいないキッチン、まだ見てない方、これから見る方がほとんどだと思いますけれども、きっと何かのインスピレーションを得られると思いますし、ぜひ、受けた、感想をですね、多くの人にシェアしていただきたいなというふうに思います。これからまだまだコロナの関係で大変な時期が続くかと思いますけれども、ぜひ、健康に過ごしていきましょう。もったいないキッチン、インスタグラム、フェイスブック、ツイッターでも最新情報を発信してますので、ぜひ覗いてみてください。毎日、インスタグラム、フェイスブックなどではですね、もったいない料理のレシピなんかも公開をしています。そして最後になりますけれども、映画を8月に本格公開を劇場でさせていただきますけれども、その頃かその後か分かりませんけれども、皆さんと一緒にもったいないキッチンパーティーができる日を楽しみに待っています。みんなで集まりましょう。それでは、その日まで、その日を楽しみにしています。皆さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。Ich bin David, Filmemacher, Lebensmittelaktivist und Mülltaucher aus Österreich. Food is ready. Himmlisch. Meine Kochaktionen haben mich nun nach Japan geführt. Hier bin ich auf das faszinierende Wort Mottainai gestoßen. Mottainai. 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 Japan gehört zu den größten Lebensmittelverschwendern der Welt. Und das, obwohl die Liebe zum Essen hier besonders groß ist. Wie ist das nur möglich? Und was können wir dagegen tun? Auf der Suche nach Lösungen will ich 4 Wochen lang kreuz und quer durch Japan reisen. Wir wollen nur mit dem kochen, was andere verschwenden. Unterstützt werde ich von Köchen, Aktivisten und Landwirten. Wir suchen revolutionäre Rezepte für den Kochtopf und für ein besseres Leben. Das Mottainai Kitchen Abenteuer kann beginnen. Mottainai Kitchen! ゴミを出さないなんて生かしてないてかゴミなんてそもそも存在しない台所にある余った使わなくなった食材